こんにちは。こんにちは。森です。みゆです。お願いします。お願いします。では、はい、後半ラウンドですね。はい、お願いします。で、9ホールあるんで、最初の3ホールは、はい、ちょっと自分で回ってもらって、今現状どんな感じになったかをちょっと確認させてもらって、で、中の3ホールは、まあ、前回でちょっとレッスンしていきながら、まあ通常のラウンドレッスンですよね。はい。やって、最後の3ホールは、まあ、その習ったことをちょっと自分で思い出しながら、はい。で、なんかちょっとこう忘れてるなとかアドバイスすれば、その時ちょっとファンボイでアドバイスさせてもらうんで。わかりました。333で。ちょっとやっていこうかなと思うので、はい、わかりました。よろしくお願いします。お願いします。で、1個だけちょっと補足がありまして、まあ、できればショットとかマネジメントを丁寧に教えてもらいたいなと思ってて、今日はグリーン乗ったらパターはやらない、やらなくていいです、うん、はい、ちょっとショットとか、わかりました。マネのをちょっと今日はメインに見ていきたいので、うん、はい、パターなしでやってみましょう。はい、やった。こんな感じでやっていきましょう。はい、じゃあ最初の3ホールはまずはみゆちゃんの、わかりました、練習の成果を、はい、はい、お願いします。お願いします。お願いします。カンザシティ使ってないの？すごい。ちょっと左手の方がずっと下向いたまま、下向いたままこうしよう。はい、そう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 、OK です。さあ、それではお願いいたします。お願いします。よいしょ。わー、ちょっと、はい、いい球。はい、OK。 でも多分完全にルーティン忘れてますよね。やばい、ラッキーに忘れてた。なかなか教えてもらってない、あれだ ね、 あ、これもやってない、あれもやってないって思いながら3ホール行っちゃいそうですね。いや、確かに。すごい言いたくなる感じ。まだ距離があるので、ウッドの5番を使ってみたいと思います。つま先下がり、つま先下がり、はい、おー、ナイス、ナイスショー。距離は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 。5番ウッドって、はい、別名なんていうか知ってます？5番ウッド別名、そう、だってドライバーって1番ウッドじゃないですか。はい、で1番ウッドドライバーです。5番ウッドって何ていうか知ってます？5番ウッドは出ないよ、ご注意ください。フェアウェイのドライバー。そりゃそう、かわいいか。長いな。クリークね、クリークね、クリーク。ご存知でした？さあ、頭切り替えてください。まだ130ヤードぐらいあるので、次はユーティリティです。右に行っちゃった。うん、大丈夫、ギリギリ、はい、3番ウッドは、3番ウッドってことは、あ、5番ウッドよりも飛ぶんですよね。うん、さっきクリックっておっしゃいました。そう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 、え、みんなそんな知ってるんですか？知らないですよ。そう、飛ぶからロケットって、ロケットって。本当ですか？そんな単純になったんですか？じゃあクリークというのはどういう意味だったんですか？適当なことなんか忘れないからさよ、本当。え？信じちゃうから。もうロケット頭に離れなくなる。それで恥ずかしがるのよね、恥ずかしい思いするの、みゆちゃんだからね。これだって僕のチャンネルですよね。もう与えていけないやつです。スプーンですよ。あ、聞いたことありますよ。もう100切ってるんで、9番で。
そうです。おお、ナイス。おお、ちょっと短かったですけど。ナイスよ、うまい。確かつま先。やりました。ね、やりましたよね。何回かこう振って、なかなか。あ、でもどんどん戻ってきてます。ナイスです。5段、はい、5段で、やっぱ一方の山はちょっと上がっちゃってます。高揚感からいろんなものを上がってた感じですけど、次からはうまくいける気がします。コメント返信を、コメント返信、はい、みゆちゃんがあの1人ラウンドした時のちょっとコメント返信をしていきたいと思いまして、はい、まあ、できる限りちょっと全部読んでいきたいなっていう感じで。全部すごい、コメント嬉しいですね、はい、はい、って感じで、じゃあよろしくお願いします。お願いします。1人目、ハムハム、ハムハムさん、ハムハムさん、はい、楽しくラウンドされていて素敵でした。 ありがとうございます。今はハーフ50目指して頑張ります。2個一緒なんですね。きっとハーフ50ってことは私もそこ目指してるんで頑張りましょう。これなんて読むんだ、なんて読む、三井ひろさん、はい、はい、ありがとうございます。いきますね。おそらく2個の OK は2個とも入ることはない。特に3番上からのスライスで切れるラインは難しい。嘘の100切りしても仕方ない。確かに この時難しかったんですよね。そう、後ろもちょっと詰まり気味で、確かに天の声さんが優しかったイメージが、はい、ちょっと OK を甘く出しちゃった時でクラブ1本分以上あったんじゃないかっていう時で、はい、で、一応その100切り調整の時はそれはね、もう OK なしで頑張ってもらう感じで行きたいと思うんで、でそれまではちょっとやっぱ進行とかの関係で OK とかあるんで、それだけご了承いただく感じで楽しんで見てもらえればと思います。次3人目、はい、ラビットチェーン、ナイスショット、あ、朝です。ありがとうございます。私の少ないナイスショットを見てくださったのかもしれない次ジュピターさん、はい、こんなみゆさん応援していますよ。思い切りの良さが楽しみです。ありがとうございます。嬉しいですね嬉しい。次、俺の SS さん、カラオケ聞いてみたいです。1個目入りました、笑いですね。いや、もうリクエストはもちろん全力でお答えしますんで、よろしくお願いします。ありがとうございます、コメント嬉しいです。お、またラビットチェンさんからナイスショットだそうです。嬉しい、優しい、ラビちゃん。次、細川さん、はい、じゅんちゃんのプレー見たいです、2個だそうです。前にリンゴフよくご出演されてた方ですよね。うんうん、すごい人気があった子です。すごい、未だにこうやってご連絡ね、コメント入るなんて。確かに、もうだ、あ、でもまだ1年は経ってないか。確かにね、そうなんですね。まあ、いつか出てもらえるといいですよね。今ちょっと本業のお仕事が忙しくてっていう感じで、それまで頑張ります私がお願いします。うまかったよ、じゅんちゃん、すごい。ちょっと頑張ります私も見てみたいです頑張ります。次、またラビちゃん、はい、ラビットチェンさん、ナンバーワンだそうです。ありがとうございます。じゃあちょっと、はい、ティーグラウンドも空いたんで行きましょう。ありがとうございます、たくさんのコメント、ありがとうございます。ピン奥なんで81ヤードです。大丈夫です。なので9番使います。
行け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 、おお、ナイスナイスナイス、方向性気にして頑張りましたが、いい感じいい感じ。本当はいつもだったらこういうところはもうパターで、うん、確かに、せっかくなんで。みたいな感じですか。渋みんな今時止まりましたけど、渋でしたみんなの顔が。いや多分森ちゃんは言いたいことがあったで、俺もあった。でもこの回はあの我慢して見る回だから、あの動画が止まっちゃいましたね。何ですか。怖い怖い怖い。これはいいのかな。っていきますよ、はい、林さんから。はい、林さんありがとうございます。2人かっこみゆ&カメラマン、かっこ閉じ、山ちゃん、秘密の関係。そんなのとこどうなんですか。なわけないじゃないですか。すごい。でもきっとそれは私がまだまだね、ゴルフでまだ全然上手でもないし無名な私だからそう思われちゃったのかもしれない。ちょっとゴルフでなんとか皆さんよくわかんないけど。いやでもちょっとトークの方頑張っちゃった結果だと思います多分。あ、2人がちょっと楽しく話してるのが、はい、ゴルフっていうよりもそのトークでワイワイってこと。そう、だからあんまりこうゴルフが上手くない分トークで頑張らなきゃみたいな風なのがちょっとあったので、それの弊害です。なるほど。まあ補足として、まあ確かにいきなりポッと出て、まあ、どういった関係って気になる方はいると思うんですよ、ね、確かにちょっとその辺、まあ、うまく伝えきれてなかったかなってところもあるんですけど、僕の知り合いの紹介なんですよね、簡単に言っちゃうと。でちょうどそのなんだろうな、視聴者企画で視聴者さんで参加してほしい人っていうので募集してて、それを知り合いの方に言ったら、あの、まあ、ゴルフ大好きな女の子がいるからよかったらどうみたいな感じで、あの紹介していただいたのがみゆちゃんっていうような、そうです、そう感じなんです。視聴者みたいな。そうなんです。はい、って感じで、秘密が暴かれちゃったっていうような。みんなね、カメラマンって顔見えてないからな。確かに、うん、見てもらいたいよね。見てもらいたい。確かに。絶対ないの分かるじゃん。絶対ないの分かる。本当だよね。そうですよ。みんな多分顔じゃなくて声がね。確かに確かに。いい声してるからみんなすごい変なイメージしてんじゃないか、うん、俺だってちょいバンバンザイっていうね、YouTube チャンネルがあるの知ってます、3人組の。そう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 、のみゆちゃんは好き、喋り上手いですよね。そう、そうなんだ。そっちやったらね、私だって岸くんもいいですよ。あ、そうか。なんか喧嘩し始めたんだけど。次行ってください。次行きます。次またラビちゃんです。ラビットチェーンさん、いつもありがとうございます。ありがとうございます。毎回嬉しい。ナイスショット、びっくりマーク、ありがとうございます。いつもありがとうございます。聞いてくれて嬉しいです。これでコメント以上になります。はい、ありがとうございます。じゃあ今回の動画もたくさんのコメントお願いします。ありがとうございます。パー5の416ヤードになります。ちょっとダフったけど、いや、ナイス、大丈夫ですか。ナイスショー、早い、ど真ん中ナイスです。ダフってなかったらどんだけ飛んだんだろうっていう、ちょっとヒヤッとしますね。ナイスショーでございます。すいません、いいね、おかけします。さすが。お弁当どうでした、今読んでもらって。え、嬉しいです。もう皆さんから何かやっぱりアンサーがあると嬉しいですよね。あと結構上手な方ばっかりなのかなって思ったんですけど、こうハーフで50目指してますとか言ってたけど、なんか同じような
ところで悩んでる方とかもいらっしゃるので、一緒に頑張りましょうね。本当に。いや、歯がゆいですけど。なんか俺テロップでお前が言うなってつけたい。頑張りましょうね。本当に。いや歯がゆいんですよ。教えてもらったのにできないとか、いや知って言ってもらっても覚えてるようなのにできないとか、なんか今そういう時期なんで、入試の生え変わりみたいな感じ。本当に歯がゆすぎて。トークで頑張らなくていいですよ。あ、確かに。トークで頑張らなくていいですよ。5番なんていうんですか。フェアウェイのドライバーでいきます。OK、 傾斜が戻ってくるから OK です。うん、よいしょ、OK です。3打目になります。さっきマップ見たら手前にバンカーがこう両サイドにあったので、バンカーの手前までやるイメージで。うわー、右行っちゃった。やっぱりどうなってるんでしょうか。ちょっと落ちてきてますよ。ですか。うん、傾斜が右側に出てくるんで大丈夫です。残り82ヤードピッチングでいきます。どうして今の先生、すごい声出てた今。うわっとか言って先生今のはどうして。一生懸命やったのにな今。結構苦しいですね、我慢するの。一応乗りました。一応乗りました。はい、じゃあ3ホールお疲れ様でした。はい、まあ、今はちょっと口チャックして見てもらったんで、後半ラウンドレッスンで、はい、次の3ホールはやっていきます。お願いします。手が脱いだ、やっと脱ぎました。